そっとできた瞬間終わったわ。電気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。地下に潜りたいなって思いました。風さえなくなればあったかいのに。座りたいなって思いました。いやいや外出たらハト大乱闘。そっとできた瞬間終わったわ。電気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。そっとできた瞬間